はい、というわけで皆様見越してますか。よいしょ、ということで、はいはいはい、どうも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 というところでございます、突然ですけれども始まりました、ミクロスステーションのお時間です。よいしょ、ありがとうございます。はい、私が、タカラトミーのカードカーミクロス担当しております渡辺正雄です。よいしょ。はい、ということで突然始まりましたけれども、こちらなんね、もういきなりですけれども、はい、ね、いきなりお届けしておりますけれども、こちらちょっとですね、いきなり始まりましたので、いきなり何回言うんだ、いきなり始まりましたのでミクロステーションの概要を説明していきたいと思います。お願いします。はい、はい、この番組はですね、大体金曜日に、配信いたします。大体金曜日、毎週じゃない、毎週じゃない可能性もありますので、ね、はい、ウィクロスの最新情報だったりとか、まあ、カードの魅力っていうものを紹介していく番組でございます。はい、よろしくお願いいたします。で、まあ最初ですね、いきなりこんな配信を見て、まあ、ウィクロスってそもそも何ですかみたいな、はい、状態の方もいらっしゃるかと思いますので、ここでちょっと軽くですね、まあ、説明しておこうと思います。ビクロスとはですね、まあ、あの宝トミーですよ、まあ、ベイブレード、はい、これですね、ゾイドなんぞいうものもありましてね、はい、というようなものを出しております。宝トミーがお届けする、本格少女カードゲームでございます、ビクロスです。はい、というところで、はい、実はですね、こちら2014年の4月からスタートしております。はい、実は始まっておりましたというところでですね、今年2019年で5周年を迎えました。ありがとうございます。ありがとうございますというところでございます。はい、ね、もう、はい、ぜひぜひあの、まあ、ホームページなんかにもいろいろね、ミクロスの説明なんか載ってると思いますので、はい、そちらも参考にしていただければというところでございます。はい、はい、でですね、まあ、ずっとこんなね、若造がまあ喋っているわけにもいきませんけどね、ここでもうちょっとお三方の自己紹介なんというものをね、お願いしたいと思います。それではお願いします。はい、はい、ミクロスガールズのコプネこと渡辺琴音です。よいしょ、はい、よいしょ、ありがとうございます。はい、私のシルリグはみゆちゃんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、同じくウィクロスガールズのエイリンこと市原エリサです。よろしくお願いします。エイリンはい、おしんぶりぐが今ちょっと候補者がね、立候補がいっぱい私の中で出てて、なるほど、かわいい、私の中で今総選挙中なんですけど、なるほど、はい、今日ちなみにちょっとなんかなんどれぐらいいらっしゃいますか。すごい、あのアニメ見て、はい、ピルルクさんはいいなと思って、でも単純にタマも可愛くて、はい、あと花屋さんも私の中でちょっとママみが強くてママみが強い、お姉さんみ、なんかママはママみなんですけど、はいはい、お姉さんはママみとお姉さんみみたいな感じ、確かにあったんだよね。そうなんですよ。あと使ってるのがウリスなんで、素敵、はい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 、ウリスもちょっとラップインしていますね。めちゃめちゃ候補者がいらっしゃる。そうなんですよ、みんな可愛いから迷う。みんな可愛いから迷う。ですね。はい、ありがとうございます。そして、はい、私もミクロスガールズのオリセこと森田モリセです。はい、よいしょ。オリセ。私もオシルリグが結構いるんですけど、うん、はい、一番最初からですね、私が使っているルリグはエマちゃんです。よいしょ。エマちゃんを使って、ホワイトエマで初心者から始めて、今もエマちゃんを使っています。これからいろんなオシルリグを見つけていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。はいはいはい、ご紹介ありがとうございますというところでね。はい、で、実はですね、エイリンさんと森瀬さんは、はい、今年の4月でございます。4月からウィクロスに、新ガールズとして、参加していただいております。よろしくお願いします。ということで、ついたてですね。でもさっきおっしゃってたので、はいはいはい、私たち2人ともあの初心者として、そうなんです、初心者として一から新ミクロスガールズに任命していただいたんですけど、うん、まあハマったね。ねえ、本当だよ。なんかね、カードゲーム初めてだけどこんなに面白いんだってね。はいはいはい、私も友達と結構やってます。あ、マジですか。デッキ配っちゃってます。555円。そうです。555円。555円で買えるんだよ。試しにこれ使ってみてって言って。いや、もうセレクターの鏡。鏡ですね。もう本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。もう、でもコットネさんはもう、はい、
先輩でございますという。大先輩一応。大先輩一応。ね、どうですか、はい、後輩ができたっていう。いや、めちゃめちゃ嬉しいです。嬉しいよ。こんな可愛い後輩で、はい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 、もう引っ張っていきたいなと思います。もうぜひぜひですね。じゃあ、お二人はじゃあ2ヶ月ぐらい経ったと思うんですけど、はいはい、どうですか、はい、あれですね、ウィクロスの腕というか。ああ、もうやっとずっと最初の頃は高知のズミデッキで遊んでたんですけど、最近あの作りました、自分で改造で。おお、パックのカードも入れて。そうなんですよ、その何回のカード来ましたか、なかなか。まあでもね、あの右往左往があると思いますけどね。そうなんです、対戦しながら、うん、はい、はい、ありがとうございますというところで、で、ここで、まあ自己紹介も終わりましたので、商品情報なんというのを行きたいと思います。はい、みんな気になってると思う、というところで、はい、本日が6月28日ですね。はい、明日発売の6月、こちらでポスターも貼ってありますけれども、29日土曜日発売のエクスプロードはい、このパッケージがまた花野さんが目印でございますけどね、うん、そして合わせて発売されますデッキの方ですね、D12 グリンメルこちらでございます。そしてもう一種デッキですね、 WXKP13 ブラックミュー推しが、推しありがとうございます。ちょっと声が違いました、ね、ちょっと怖いような上がりましたね。上がっちゃいますね、ついつい。ありがとうございます。はい、ちなみにこのデッキ2種に関しては、はい、コトネさんがコラムを書いていただいておりまして、そうですね、書かせていただきました、はい、まあ、初心者の方にも分かりやすいように戦略なんかもちょっと書かせていただいてるんで、ぜひ公式ホームページをご覧いただければなと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。非常に分かりやすいですからね。本当ですか、ありがとうございます、はい、すごい面白かったです。ありがとう。画像たくさんで、あ、そうですよね、面白い画像もあげてるセルクお願いしますね。いやいやいや、そうなんですよ。ということで、早速なんですけれども、こちらのエクスプロード、はい、うん、開封式を行いたいと思います。ありがとうございます。嬉しい。はい、ということでね、もう、こちらです。現物ありますので、一パックずつですね。一パックずつ。一パックずつ。一パックだけ？お？2パックずつがいいな。ちょっと、これ終わった後でも大丈夫ですか？この場でいいですか？ちょっとそうですね、今回は1パックっていうところで、ちょっと先輩が先輩だけそうな顔して先輩後輩の面に免じてしょうがない。さっきまでウィクロス吸ってますかとか言ってたんですけど、やっぱ開封したいですね。これね、ちなみにあのパックを剥くという単語はあまり馴染みはない。いや、そうなんですよ、最初そのセレクターの方に、なんか最近剥いた？なんか剥いたらいいのが出たみたいな。剥くってなんだって思って。そうなんですよ。で聞いたら、いや、カードを開封することを剥くって言うんだって初めて知りました。うわー、でもそっか、確かに。馴染んじゃってるよ。そうですね。普通に自然に使っちゃいますよね、単語としては。確かに、ね、誰が言い始めてますかね。剥くって、表現としては確かに開封よりはね、グランドとかしてるんじゃないですか。ね、まあ早速なんですけど、はい、こちらを剥いていただこうと思います。剥いていきましょう、はい、じゃあこちらちょっと飲んでみましてはい、じゃあ一泊ずつどうぞ。じゃあ最後で、あ、そうですね、先輩、さすが先輩